まもなくです。はい、それでは第2戦いきます。先導開始5秒前。3、2、1、スタート。はい、早いな。抜けないか。あと。今当たったのかな。はい、復活残り1分。俺じゃなかったか。今ギリだったんで OK です。戻ってくる時間あったら OK です。あれは味方か。こっち向いてるけど15メートルだもんな。あ、いたいた。こっちの11時の方向に2人ぐらいフェンス際になるのかな。来てますね。11時横ですか。じゃあちょっと覗けるのは危険ですね。はい、復活はここで終わっております。復活終了です。ラスト
遠すぎだな。これで見えるのか。